こんにちは、ゆたかさん、はい、日本ハムから去年、結構まあ大量に主要な選手たちが散らばっていきましたよね。まあ、ノーテンダー、はい、ノンテンダーもありましたし、ノンテンダー以外もありましたよね。何があった？中田選手。ああ、そうかそうか、そうですそうですそうですそうなんですよ、実は、はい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 、のその日本ハムからこう移籍というかしていった選手たち、はいはい、まあ、主要な選手といえば中田選手だったり、うん、あと西川選手、うん、それから太田大選手なんかいますけれども、うん、このちょっと日本ハムから出ていった選手を今日は豊さん的に今どういう状態でどういうふうになのかフィーチャーしていきたいと思うんですけれども、はい、まずどの選手からいきましょう。まあ、西川はすごくいい状態であるよね、はい、いやそうですよね、うん、でやっぱこう日本ハムの時公式ではないけども、はい、2億円ぐらいもらってたっていうね、それがまあ相当な額を差し引かれて、はい、まあ、契約したと思うんだけども、はい、それの実力を証明するためにだからすごく頑張ってるよね。あのその日本ハムまで去年だから、ね、西川の性格的にはね、はい、やっぱ慣れてくるとマンネリが出てくるんだよね、彼の性格って、はい、まあ、このぐらいやっとけばっていう風な、彼と話す時にいつも言ってたのが、あれだけのバットを振るスピードを持っていて、なんで首位打者を狙わないのっていう風に言った、いや来年狙いますとか、いや今年はまだ来年狙います、いや普通今年とか言うよね。だけどまあそういう性格をしててね、で割とマンネリ化してくるタイプなんだ。その状況が分かれば、まあ、正確的に言えば、うん、まあ、このぐらいの程度をやればいいと、うん、はい、体の負担もない、うんうんうん、そういう感じの性格だったのかなっていうふうに思うよね。そのだから今まで本来だったらもっともっとできてたところをやっぱりそのマンネリだったりっていうのもあって、うん、日本ハムでああいうふうだったっていう、うん、盗塁を取るにしても、はい、あれだけの出塁率がいいのに、うん、みんなと並んで盗塁を取るっていうことは、はい、とりあえず取っとけばいい、まあ、ぶっちぎらなくても1個差でも別にそこは変わらないからってこと、うん、あだから限界に挑戦しないタイプなの。能力はあるのに、能力はものすごい高い。あ、そうだったんだ、ね、だから出し惜しみをするタイプなの。あ、うん、だから今年やっぱ首っていうか、はい、まあ、移籍をしてね、うん、楽天に行って、はい、やっぱこう反骨精神っていうのを持ってるタイプだから、うん、よし見とけよみたいな、どのぐらいの数字を残せるか見とけよみたいな、はい、そういう気持ちが湧き起こったと思うんだよね、うんうん、でもう開幕スタメン1番そりゃそうだよね、はい、なってで1番本当にピタッとはまって、しかも本当に最初からすごかったじゃないですか、出だしから。そのやっぱスイッチボンって入れたらボンって出るだけの、それだけすごい もともと選手だった。ポテンシャルは高いもん。そうですよね。ああだからそこら辺をくすぐれなかったのかなっていうさ、日本ハム、うん、今石井監督じゃないですか、何かそういう意味でも何かあるんですか。いやないないない。いやああ人に左右されないから。ああもう自分の考え方、自分の気持ちだから。ああ。いやだから今年はやるって決めてると思う。本人はだから来年やりますよではなく、多分今年聞けば今年取りますとか。うん、だからそれだけやっぱ能力が高い選手なんだ、うん。日本ハム時代の時にどんなスイッチを入れてあげればよかったんですかね、コーチだったり監督。うん。無理ですかね、やっぱマンネリ化しちゃうと刺激が欲しかった、まあね、やっぱ使うには難しい性格をしてるよ、うん、性格が悪いとかいいとかじゃなくて、うん、はい、だからすごくこう扱いにくいというかさ、うん、どこでスイッチがあるんだろうとかさ、だからそれも日本ハムは分かってたと思う、うん、それで、うんうんうん、くぶ切った出したっていう。あでもこのぐらいの能力があるから日本ハムの方はあやっぱ西川やるなっていうふうには俺は思ってるはず、うん、これ楽天じゃなくても例えば行った先が巨人であっても阪神もどこであってもこの成績になってます。関係ない、あの子はすごい、それだけの能力がある。あ、そうなんですね、うん、そっか。でね、まあ、西川の中でメジャーに挑戦してどこも来なくてまた日本ハムに戻るようになった、はい、ここでやっぱり一つ恩義を感じなきゃいけないよね、うん、そこでやっとかなきゃいけないんだけどさ、逆になんかそれが後ろめたさになって、うん、
卑屈になっちゃったみたいなところもあるから、はい、だから力が出しにくくなったという、うん、だから環境を変えてあげたっていうのは一人の選手の幸せを考えると、はい、日本ハムはすごくいいことをした、うんうん、そうですね、うん、で西川にとっても俺は良かったと思うね。これそうなってくると楽天今いいですけど例えば3年4年いるとまたマンネリ化してきます。してくる、これは間違いなくしてくる、そういう性格だから。じゃあやっぱその度に移ってた方が本来は体質だからもう2年ごとに移るいいですね、抜群の成績が残ってるからそれいいですね。でも逆にいいんじゃないですか、そういうのもありというか。いや、ありありですよね。ありあり、うん、いやだから一ところで活躍する選手もいれば、はい、環境を変えながら活躍するっていう選手も絶対いるはずなんだよ、うん、はい、だからそういう意味では環境だとか、うん、その新鮮さとか、はい、そういうものっていうのはすごく大切なんだよね、彼にとっては。そうですよね、うん、まあ、一緒にノンテンダーになったのが太田大志選手だったんですけども、うん、はいはい、DeNA に行きました、はい、豊さんどうですか、その DeNA 太田大志選手っていうのは。これはね、指揮官とのやり取りがすごく大きく左右する子だよね、うん、彼はね、信用してあげたりだとか、はい、頼りにしてあげるとすごく力を発揮する、うん、でも野放しにしてると、はい、なんかね、どうしていいのかっていうのが分からなくなるタイプだと、はい、だから彼を扱うには、うん、とにかくこう責任とコミュニケーションを取り続ける、うん、これがやっぱり操縦法とすればいいと思う、うん、そのまず最初その巨人時代っていうのは、うん、操縦法だったり、あとプレッシャーとか、まあ、プレッシャーもあっただろうし、はい、あとはこう原監督の後輩でね、はい、やらなきゃいけないという焦りがあったりとか、うん、それにはまだ若かったし技術がなかったよね、うん、で日本ハム行って、はい、その技術とそういうこう精神的な余裕、うん、ものがあってレギュラーになっていって、はい、でレギュラーになっていったら周りが話さなくなる、あんまり、うん、いやお前はほっといても大丈夫だろう。そしたらなんかちょっと心細くなってやんちゃを始めるとか、はい、まあ、そういうことになる、うん、常に責任を与え信頼してあげてコミュニケーションを取ってれば絶対大丈夫。あ、そうなんですね。だから人にはやっぱりいろんな性格があって扱い方ってあるでしょ、はい、だからそこら辺をうまくやると本当にこう乗ってきたりだとか、うん、力以上のものが出たりだとか、はい、まあ、彼は本当に言えば、うんうん、もう当たってでもいいから出てくれと、はい、うん、そしたらね当たるよあの子は。あ、そのぐらい気持ちはあるよ。あ、うん、使命を感じてやりますっていう、だからそういう意味では俺はすごく好きなタイプの選手、うん、扱いやすい選手、うん、だから簡単だと思う、うん、まあ彼に悪いけどね簡単だって言うと、はい、なんかそんな軽くないやって思うか分かんないけども、うん、でもなんていうの、それだけやっぱ彼は素直なんだと思う。そうですよね、うん、じゃあ DeNA は、まあ、コーチ陣だったり監督とかが、うん、お前にかけたとか、うん、もう頼むお前やってくれっていうそういう責任を伝えることが大きい、まあそうだね、はい、だから上位を打たすのと下位を打たすのとでは全然成績が変わってくると、うん、じゃあ上位を打たせた方が、うん、絶対いい。何番を打たすといい。いや何番でもいい、上位だったら、うん、の選手ね、あとは説明がいるということ、ね、例えば2番に入れたのは絶対こうこうこうだからなって、うんうん、だからお前に任したぞって言っとけば、うん、彼はやってくれる。なるほど、じゃあそこに彼の成績、太田大志選手の成績っていうのはかかってるっていうことですよね、うん、そうだね。で最後、まあ、ノンテンダーで行ったわけではないんですけれども、うん、中田翔選手、はい、巨人に来てなかなか今シーズンも苦しんでるのかなっていう。まあそうだな、うん、やっぱりね中田はねそのチームの中心にならなきゃ力が発揮できないタイプだね、はい、だからその中心にならなかったらやっぱり中心人物がいるっていうことじゃない、はい、それに対してやっぱ遠慮があると力が出ないタイプだ、ね、うん、いわゆるそのお山の対象、まあ、対象にならないとよし俺がやってやるから来いよみたいな、うん、そういうまあ反対に言えばリーダーシップがあるというか、うんうん、だけどやっぱ他にリーダーがあって遠慮してると自分が出せないでしょ、はい、出せないとやっぱそこら辺でフラストレーションというか、うん、たまるんだと思うんだよ、はい、それが成績として残ってしまう、うんうん、だからとにかく自分のチームにするぐらい頑張れば、はい、言動もね、うんうん、これはすごい力が出てくると思う。
その今の巨人だとやっぱりそのそれ出しづらい雰囲気っていうのはもちろん、ね、難しい。いやそれはできないよ、ね、だって坂本がいるんですか。坂本飛び越えたらとんでもない、うん、自分がなんかいやだけど対等にはできると思う、うんね、よし一緒にやりましょうみたいな、はい、まあ、そういう風に持っていけるといいよね。ただ中田がじゃあ他のチーム行って小山の大将を取らす、うん、それは無理だろうね。あ、それは無理、まあ、無理っていうか、うん、他が嫌うかも。そういうことは。そっか、他のチームで扱えるのはジャイアンツかね、中田を。それはやっぱりその原監督。そうそうそう、原監督です。これ原監督じゃなかったら巨人は多分取ってなかったかもしれない、ね、可能性があるね、うん、じゃあ原監督がいるときに、うん、いる間に成績を本当に残す。だから残すにはやっぱ坂本と対等みたいな形でいいから、まあもちろん成績も上げていかなきゃいけないよ、はい、でやっぱ言動も気をつけなきゃいけない、はい、でチームを引っ張ろうとする、うん、そういうものをやっぱチームメイトに見せるということ、はい、で認められるということ、うん、そうなってくると中田という一人の人物の成績っていうのが全然変わってくると思う。あとまあ打順が日本ハムとは違う打順だったりして、うん、そのこの打順での自分のモチベーションの上げ方とかどういう役割とか、いやいや4番にはこだわってないと思う。あ、そこはやっぱり一目置いてると思うよ、岡本にあれだけ打つわけだから、うん、はい、で5番6番は上等だと思う、うん、あ、そこはあれなんだ、ね、うん、ただ一目置く人間がいるっていうことがこう足かせになってる部分もあるんだよ。そうか、今までそこ自分だったんですもんね、うん、そうしたら俺がなんかこう小さくなったようなさ、はい、なんかそんな感じがするんだよ、うん、だから食って大きくしたんだよ、まあ、それは違うけどそれは違うけど、それは違うけど、いやだけど、うん、やっぱ精神的にはそういう風にやっていきたいタイプの人間なんだよ。だからいろんなタイプがいるじゃん、うん、はい、リーダーでも、うん、周りから支えられるリーダーと、うん、まあ、ワンマンみたいなさ、うんうん、カリスマ性のあるリーダーと、はい、まあ、どちらかというと中田翔っていうのはカリスマ性のあるリーダーだったと思うんだよね、うん、はい、だから俺についてこいみたいな、うん、ね、俺に逆らうやつは知らないぞみたいな、うんうんうん、まあ、そういう親分肌、うん、気質があったと思うんだけど、それがやっぱ巨人では出せないから、だからそこら辺でちょっと頭打ちになってるのかなっていうような気がするね。ベンチに座ってる雰囲気っていうのもやっぱちょっと違う、まあ、ちょっと遠慮はあるよね、うん、ありますよね、うん、だからまあそこら辺の遠慮がなくなってくると、うん、まあ、環境になれるのが下手なのかな。あ、うん、まあ、でもだって中学高校から日本ハム時代も多分ずっとそれで来れたのが、急に巨人っていうところに変わった時に戸惑いとかも出てきますよね。まあそれは出てくるよね、うん、そ、まあ、それが人間なんだけどさ、うん、でも自分のことをよく分かっていればどうすればいいかっていう答えも明らかだと思う、うん、そうなんですね、出てくると。そうするとおのずとそれがやっぱり成績につながるっていう、そう、もちろん、うん、だからいろいろこう思考をちょっと変えていった方がいいかもね。あ、そうですね、うん、そしたらガラッと成績は変わると、うん、いや今日日本ハムから、まあ、移籍した3選手取り上げましたけど、やっぱその3選手ごとに全然違いますね、個性というか成績の上がり方はどうしたらとか。だからまあノンテンダーで行った選手は頑張ってるよな、はい、頑張ってますね、うん、やっぱそれなりの力あるよね、やっぱね、うん、で移ってよかったなっていうのもありますしね。で中田翔はやっぱこう思考をちょっと変えていかないと、はい、このままで終わってしまう可能性もあるから、まあ、頑張れ、はい、はい。